再整備事業が進む北九州市小倉北区の旦過市場で古い建物の解体が本格的に始まりました。今朝9時過ぎ、北九州市小倉北区の旦過市場の一角にある旦過中央市場と呼ばれるエリアで重機による解体工事が始まりました。今回解体される建物は1950年前後に作られ、およそ40店舗が入っていました。北九州市は老朽化を理由に旦過市場を再整備する計画を進めていますが、2度の大規模火災などで計画より1年半遅れての工事開始となりました。ちょっと寂しいですね。でも今からいよいよ始まるなっていう気持ちです。解体工事は年内に終了する予定で、年明けから4階建ての複合商業施設の建設が始まるほか、北九州市立大学の新たな学部が入る建物も作られる計画です。